Cache area. Cache area, yes. Honor is a community. この国では、デコボコ道の両脇に決まってこの木が植えられている。正体はこれ。中身を取り出し乾燥させるとこうなる。カシューナッツ。日本人のほとんどはこの国の存在さえ知らないだろう。ギニアビサウ、アフリカ大陸の西の端にある。九州ほどの広さにおよそ160万人が暮らしている。地下資源に恵まれる他のアフリカ諸国とは違い、輸出の8割以上をカシューナッツだけに頼る貧しい国だ。この名前も聞いたことがないような国に通い続ける日本人がいる。野沢慎二さん、80歳。農業と林業の専門家。この国が抱える問題を何とかしたいと一人奮闘していた。見渡すところあまり森がないんですよね。だからこれ空き地にはですね、少しずつ子供の将来のためにも木を植えていって、水不足の解消には森作りがかかる。I was surprised. This is a big one. Big one. 残された時間はあとどれくらいあるか。一粒の種、それは明日への希望。遠い国の子供たちの未来のため奮闘する日本男児。いや、もうだいたい初めて行くとこはみんなそうです。ここ初めてだから。その熱い思いを追った西アフリカ、ギニアビサウ。その首都ビサウは大西洋に面した港町。港沿いの市場では取れたての魚や野菜が並び、活気にあふれている。地元産のオレンジは1個5円、ピーマンは1個10円。ここは世界で最も貧しい国の一つ。国民のほとんどが農業や漁業などで自給生活を送っている。15世紀からポルトガルの植民地で、1974年にようやく独立。しかし15年前に内戦が勃発。建物や道路は大きな被害を受けた。以来復興が進まない。貿易や漁業の拠点となるはずの港も整備が行き届いていない。ゴミ捨て場同然のありさまだ。3年前には大統領が暗殺され、未だ国内は不安定な状態。2月、ギニアビサウを訪れた野沢慎二さん、80歳。59歳の時 NGO を立ち上げた。西アフリカの人たちを支援する会サパの中心人物だ。ギニアビサウには2009年から年に数回訪れている。非常にここは珍しいですよ、こういうとこあるのは。要するにポンプを据え付けてですね、川の近くでこういうイリゲーションするというのはコストがかなりかかりますからね。大きな川の河口に位置するこの国ではもともと稲作が盛んだった。しかし内戦は人々の命綱だった水田をも破壊したのだ。米はギニアビサウの人々の主食にもかかわらず、
今では多くを輸入に頼っている。あの菓子の方がまだとっつきやすいということで、若者は水田の作業にどっちかというと遠ざかっているということを聞いてますね。米に代わってこの国の唯一と言っていい産業となったのがカシューナッツ。天候にも左右されにくく、稲作のように水を引く必要もない。何年にもわたって収穫できるのもメリットの一つ。今では輸出の8割以上をカシューナッツが占めている。加工施設を覗いてみると、女性たちが一つ一つ手作業で殻を剥いていた。大規模の加工施設がないため、殻付きのカシューナッツをインドなどに安く買い叩かれることも多い。カシューだけでは競争がどんどんこう増えてますからね。本当高品質でもっと安いところが出てくると、この産業は結構打撃を受けますよね。だからそういう意味からいけば、やっぱり第2第3の強力な輸出品目を誕生させないと、外貨の獲得には支障を来すんじゃないでしょうかね。まあ、それでささやかですけども、いろんなテストを今やってるという、そういう段階です。首都のビサウから車で3時間余り、ギニアビサウ第二の町バファタからさらに進んだいくつかの村が野沢さんの活動拠点だ。ここはおよそ200人が住むダラサラーム村。電気も水道もまだない。ミンサリミネミサリオランジェギミシウルムロインデデンビ。大きな釜で炊かれていたのは夕食用の米。外国産の輸入米を使っている。大抵おかずはない。一日に一食、多くても二食しか食べられない。さらに村は深刻な問題を抱えていた。ミローラベミジェファンミヤラミロートミローラト。生活に欠かせない水、調達するのは子供や女性の仕事だ。まだ近くにある井戸が使えた。しかし苦労してようやくバケツ半分ほどが確保できる程度だ。パンジャラパンジャラ。水不足のため子供たちは手を洗ったその水で喉を潤していた。井戸があとどれぐらい持つのか、野沢さんは村人から調べてほしいと頼まれた。But we have to... yeah, no, no, no water. The water is there. But...覗いただけでは水が見えない。早速確認してみることに。届いた。水があったのは地下21メートル付近。ほとんど底を突きかけていた。いやトラブルではないと思いますよ。こういう自然の状態でね。だからそうすると、その前の雨季の量が、雨水の量が少なかったということも理由の一つかもしれんね、うん。ギニアビサウは11月から6月頃までが乾季。地下水が減り、水不足が深刻になる。そこで野沢さんがこの国でしている活動の一つが
植林。この日はかつて木を植えた場所を訪れた。これ青い木と雪だね。いや、いや、he lost the leaf this season. This is the soil conditions. Yeah, you see, it's different. Now we start to see this kind of plant. Of a plant. Yeah. They are. サミエル・バルデさん、53歳。野沢さんの相棒だ。野沢さんの活動は、バルデさんをリーダーとする現地の NPO プロアグリと連携している。バルデさんは旧ソ連に留学していたこともあるインテリ。あれもそうですね、最初が敵だね。ニム、ニム、ニムという木。野沢さんが見つけたのは大きく育ったニームの木。4年前バルデさんたちが植えたものだ。この国では第二次世界大戦後のヨーロッパの復興用に、また自分たちの燃料用に森が伐採された。それが今の水不足や食料不足の原因の一つになっている。野沢さんが目指すのは、さまざまな草木により雨水を地下に蓄える日本流の森。しかし当初バルデさんたちには理解されなかった。この国では木を植えることはカシューナッツ畑のように人工的な果樹園を作ることでしかなかったからだ。植えた木以外を切ろうとしたわけだから切ってたんですよ、村民は。そっちの方が大事だと思う。目的は木を植えることじゃなくて、下の地下に水を溜めることなんで、で樹脂を問わないということで方向転換をしてもらったんですよね。何度も話し合った結果、今までにおよそ7000本の植林が行われた。その木の成長が子供たちの未来へとつながる。 Without water we cannot live. Do this reforestation base at the beginning. At the beginning was very difficult. But now they understand.間隔は12メーターとか15メーターとかっていう間隔で植えたもんだから、なかなか林には、だからちょっとその辺で1年遅れたんですけどね。けどまあ3年でね、ここまでになればまあこれ以上はもう ある程度放置してもどんどん増えていくと思います。本当の支援は時間がかかる。野沢さんは昭和7年岡山県北部の町に5人兄弟の長男として生まれた。父の仕事の関係で幼い頃から徳島や高知の大自然に囲まれて暮らす。京都大学農学部を卒業後、三井農林に入社。主に東南アジアで日本向けのバナナや備長炭を生産する農業技術者として活躍した。利益追求、脇目も振らず働いた野沢さん。しかしフィリピンに赴任していた時、突きつけられた事実があった。森を、まあ、日本の企業が来て切っていったもんだから、森に依存した生活をしてたそういう種族の方がだんだんと、まあ、生活の糧を失ってきたと。それが原因で生活の困窮度が深めていくというね、そういう実態を見て、まあ、これは何とかしなきゃいかんなという。同じ日本人として感じたじくじたる思い、その思いはいつまでも消えず、59歳の時会社の役員の地位をなぎ打ち NGO を設立した。活動の場所に選んだのが世界の産品国が集まる西アフリカ。以来20年以上、訪問は60回を超えた。すごい歓迎ぶりです。いや、もうだいたい初めて行くとこはみんなそうですよ。ここ初めてだから。また新しい出会いが待っている。
東京麹町、土曜日で人通りの少ないオフィス街、野沢さんの姿があった。このビルだからね、その角のビル。向かったのは NGO サパの事務所。野沢さんは休日でも一人事務所に出ることが多い。事務所に来て必ず確かめるものがある。これはほとんど毎日入金がありますからね。サパの活動を支援してくれる人からの寄付金。この日は新しい支援者から5000円が入金されていた。新規に会費を送ってくれるんだから、これもありがたいですよね。多くの金がかかる海外での活動だが、寄付金だけが頼りだ。野沢さんはすぐにお礼の手紙を書くことにしている。一方で助成金は一切もらわないことを旨としていた。なんで助成金もらわないんですか。自主的な活動が阻害される恐れがある。助成金もらっているとそういうところに対する文句を言えなくなるというか、反対がね。でうちはそういうこともらってないから、もう自由にそれが言えるわけですよ。目標達成のためには妥協を許さないおじいさんだ。これがそうですね。活動の支えになっているというものを見せてくれた。ギニアビサウでの活動の前、野沢さんは隣の国ギニアで10年間にわたって植林を続けた。その結果、50年間枯れていたという泉から水が湧き出したという。普通は雨季しか水稲栽培ができないんですけども、これ水が湧き出してきたもんだから換気でもできるということで、二毛作が実現したんですね。収穫した米もご馳走になったりして、非常に喜びを分かち合ったという、そういう経緯がありますね。去年6月、野沢さんはギニアビサウに5回目の訪問をすることになった。森作りの確認とカシューナッツに代わる農作物の発掘が目的だった。黒い帽子にジーパンスタイルは長年変わらない妻の貞子さん。最近は夫の体が心配で毎回見送りに来ている。ギニアビサウへは行くだけでも大変だ。直行便はなく、ポルトガルなどを経由して丸2日はかかる。ギニアビサウ到着は午前2時。野沢さんは少し疲れ気味、それでも意気込みは十分だ。着いた着いた。なんとかカシューナッツにの次の輸出品目を今模索中なんで、まあ、それがどこまでね成就するかが、これから期待をしたいなと思ってますけどね。休む暇なく野沢さんが向かったのはギニアビサウ第二の都市バファだ。ホテルに到着するなり、野沢さんベッドに倒れ込んでしまった。大丈夫ですか。大丈夫。ちょっと疲れた感じですか。ああ。これが大丈夫ではなかった。西アフリカギニアビサウ、去年6月、この国を支援するため現地を訪れた野沢慎二さん。移動中体に異変が起こっていた。
長袖のを持ってくる。町のホテルに着くなりベッドに倒れ込んだ。脱水症状を起こしていた。日本から飛行機を乗り継ぎ2日、そして灼熱の大地を車で移動した。80歳の野沢さんの体が悲鳴を上げていた。相棒のバルデさん、野沢さんが来ることを心待ちにしていただけにショックが隠せない。しかも症状は悪くなる一方だった。急遽救急車で首都の病院に運ばれることになった。But all the time he was here normally, was not sick. But this time I don't know if he was tired. バルデさんは志を共にする野沢さんに出会ったことで活動の幅が広がった。Around 25 years, I'm working in the villages.Very poor people, they eat one time for a day. How soon the people died. So, it's very important to help them to have a food. 今回も野沢さんにいろいろなことを教えてもらうはずだった。野沢さんは熱中症を起こしていた。39度の高熱が下がらない。医者に帰国を勧められた。野沢さんもその忠告を聞き入れ、わずか2日間の滞在で帰国するしかなかった。しかしこの時の訪問が後に大きな成果へとつながっていくことになる。日曜日は だいたいどっか出かけてますからね。野沢さんは帰国後1ヶ月間の入院を余儀なくされた。まずは奥さんとの散歩からリハビリを開始する。ちょっと歩くペースが違いますね。いつもその感じですか。僕の方が遅いね、いつも。あ、そうですか。昔あれやる前は、病気の前は。妻の貞子さんの心配が現実のものになった。二人は見合い結婚、三人の子供も授かった。子供が育ち盛りの頃、野沢さんは10年以上東南アジアへ単身赴任。そのため貞子さんが女手一つで子育てをした。3人ですからね、その3人を育て上げるというのはまあ大変な苦労だなというのは、それはいつも思ってますよ、それはね、うん、見張られてるような感じもしましたね。任せたって言っても希望があるわけですよ。任せたんだからこのくらいはやってくれなきゃ困るという。今でも好き勝手を続ける夫に言いたいことは山ほどあるだろうが、そこは50年以上連れ添った夫婦で、こっちが辞めさせてみたって勝手なことやると思うんですよ。そのために辞めたら後々その話題が出てくると思うんでね、言わないです。当然野沢さん、貞子さんには頭が上がらない。この日訪ねてきたのは近くに住む長女の純子さん。高齢になった二人をいつも気にかけている。あそこにいる時の話で、背中を見て育つっていう、なんだかんだ言われた覚えはないんですけども、まっとうにちゃんと生きて自分を
生かして役に立つことをして、で死ぬんじゃないかなと思うんですけども、あの、まあ、それなりに成果も上げてるので、それがまあ一つのね、あの生きがいになっていて。今年2月、西アフリカのギニアビサウは乾季を迎えていた。昼間の気温は40度近くまで上がる。そこに野沢さんが倒れて以来8ヶ月ぶりの訪問だった。歩幅は短くはなったけども、まあなんとか歩ける状態ですから、特に今は問題ないですね。体調が万全でない中、再びギニアビサウの地を踏んだ野沢さん。なぜそこまでするのか、訳があった。西アフリカにあるギニアビサウを支援する野沢慎二さん。前回は体調を崩し倒れたが、今年2月再び現地を訪れた。植林のための苗木生産、これがないと、あの植林地は増えていかないわけですね。まず向かったのは植林するための苗木を育てている場所だった。育てられていたのは7種類の苗木。どれもポットに入れられ、丁寧に管理されていた。野沢さん、相棒であるバルデさんの指導のもと、苗木が順調に育っているのを見て、まずは一安心したようだ。We planning to do to have another village, another reforestation, new reforestation. バルデさんたちはさらにまた新たな村へと植林の範囲を広げる準備を進めていた。ここで野沢さんはあるものを取り出した。サプライズ。This is big one. Big one.新たに日本から持ってきた種、タンカンという柑橘系の果物の種だ。シディン、ああいうガイ、プリズプレペアザットポット、トゥデイ、トゥデイ、オッケー、オッケー。新しい種をまくときには、野沢さんは必ず自ら指導する。この時あることに気づいた。ノーホール。何の？リサ。持ってきた種が根付かなければ意味がない。野沢さんは種の巻き方を細かく教えていく。ワンは 1.5 センチメートル。タンカンは植林用でもあるが、実もなる。村人の食料としても役立つと野沢さんは考えた。水のあげ方一つ、まずは正しい方法を見せて覚えてもらう。これが村の未来につながるからだ。実践がもう一番、結局それに対する責任がほら彼らに行かないからね。ただやっぱり指導だけは切ってやらないとね。私はもうそういう主義で、全て今まで の職人にしても、それから農業なりにしても必ず指導してますから。井戸が同じであればですね、大体育つという まず前提があるわけです。それからあとは土壌条件ね、土壌条件もある程度必要なんで、だから全くその最初からダメなものを持ってきてるわけじゃないんで、まあ、その辺をある程度私の経験上ですね、多分これで、まあ、半分ぐらいかな、 50% ぐらいは成功、うまく育つんじゃないかなという思うのをピックアップして持ってきました。野沢さんはその後もいくつかの村を訪れては村民と意見を交わした。ミニングはスーパー、もう一個ウィレスーパーアシスタントとはビレジャーズオブウェストアフリカ。
大事にしているのは村の人との対話。生活で困っていることは何か細かく聞いて回る。Women also they need the seed for the horticulture and also the water because water not enough to do the horticulture, the irrigation.村によって異なるさまざまな悩み。野沢さんは人が暮らす現場でこそ本当のことが見えると今でも足を運び続けている。だから金を送ってね、それでレポートを現地から出させて、それでよしとするというようなのがまかり通ってるんですよ、今の NGO は。企業で私どもは東南アジアでいろんな活動をやってましたからね、大体農業と林業と。やっぱり現場に行ってやらないと、いろんな問題点が把握できないわけですよ。この日も野沢さんは村の畑でもったいないものを見つけた。これは牛の糞、大切な肥料になる。 I was thinking very wasteful, very wasteful. So just over the round, much better to inside, inside all.的確な知識がないため、労働が収穫に結びついていない現実がある。もったいないですよ。もうだからこういうね、痩せた超えた土地ならいいんだけど、痩せた土地にこういうのを放置してるっていうことは、その知識がないってことですよ、うん。それを利用する知識がないことだから、まあ、これはぜひね、バルドさんのプロアグリーで指導してもらいたいなと。彼らに伝えなければならないことがたくさんある。しかし自分に残された時間がどれだけあるのか、野沢さんが老体に鞭打つ理由がそこにある。この日野沢さんはギニアビサウ第二の町バファタにある病院を訪れた。この国でも有数の施設を持つ病院だという。しかし喉の感染症で手術をしたばかりの生後16日目の乳児、手当てを受けていたのは廊下だった。それでも病院へ来られるだけでも恵まれている方だという。この子は火傷を負っていた。こうした事故も多い。特に雨季には蚊が媒介するマラリアにかかる子供が多いという。雨季になるとここはもう満杯になって、一つのベッドに2人使用されると。なんとか子供たちの病気を減らしたい、そう思った野沢さんが最近力を入れ始めたことがある。次の村は何をしに行かれるんですか？蚊の配布、蚊の配布です。年間65万人がマラリアで亡くなっている。その9割がアフリカ、しかも5歳以下だ。ワクチンが未だ開発されていないため、媒介する蚊を防ぐ蚊帳を釣ることが大事だ。しかしギニアビサウでは蚊帳が使われていない村もあった。そこで野沢さんは今回初めて訪れた3つの村に合わせて150針の蚊帳を無料で配った。OK、 マスクってね、これまでに配った蚊帳の数は
2000張りに上る。Rumi wana ni mivel tare maunde sabu itami nafore itami sutura itami nafore。 カヤの配布はユニセフでも行われている。配っているカヤは日本の企業が開発した繊維に殺虫剤の成分を練り込んでいるもの。中に入ってきた蚊を殺虫剤で殺すことができるようあえて網目を大きくしているのも特徴だ。世界保健機関も推奨し日本の ODA でも協力している。しかし網目の小さな蚊帳をきちんと使用すればもともと蚊は入ってこない。さらに殺虫成分の影響を受けると胎児の脳が正常に発達しない可能性があるという国立環境研究所の論文もある。そこで野沢さんは一貫して昔ながらの蚊帳を配り続けていた。必要のないそういう農薬をですねどうして蚊帳の中に練り込むんだというそういうそのことがですね公然と行われて、しかも政府が支援している WHO 国連が支援しているということ自体がですねなんとなくこう割り切れない。安全な無農薬の蚊帳をこの国土にですねこの国土全域に配って子どもたちの脅威をですね払拭したいと。そこには子どものために少しでもリスクのない支援をしたいという強い意志があった。この日野沢さんの相棒であるバルデさんが慌てた様子で訪ねてきた。一体何があったのか。野沢さんの相棒であるバルデさんが早朝からホテルを訪ねてきた。My wife brother died.野沢さんも驚きを隠せない。NPO の活動より家族を優先するようバルデさんを気遣う。Yeah, he's was sick long time. All the body was バルデさんが立ち上げた NPO プロアグリのメンバーでもあったマロンバさん。胃の調子が悪いと入退院を繰り返していた。 Very short, very short. Also for プロアグリ is veryno good for her. マロンバさんの葬儀、享年54。この国の平均寿命は49歳。満足な治療も受けられず病名もわからないまま命を落とした。少しでも長く生きられる国へ。バルデさんは改めて自身のなすべき道を兄に誓った。バルデさんはすぐ活動に復帰した。野沢さんに見てほしいものがあるとまた新しい村へ案内した。そこで保管されていたのは大量のピーナッツ。このピーナッツの種は日本のものだ。実は野沢さんが去年6月倒れた時持参していた。帰国の際バルデさんにその種を託していたのだ。そして彼らは野沢さんに教わった知識を生かし自ら育て上げていた。ピーナッツはこの国にもあるが大きさは3倍以上、栄養価も格段と違う。
Ah bon, ça va. Amanya na na salade.大きな粒のピーナッツ、これが村人にとって大切な食料となり、カシューナッツに代わる収入源にもなる。わずかに将来への希望が見えた瞬間だった。去年の持参したジャイアントピーナッツは非常によく育てて、びっくりしました。私が蒔いた種っていうのは本当に一粒か二粒ぐらいのシェアしかないわけですから、それを皆さんの力でもっと広めていってもらうと。村の人たちを連れて畑へ向かうバルデさん。オーガニックフェルティライザーズ using the cow's rest。 有機肥料作りの指導を始めた。水分を含ませた稲わらを敷き、牛の糞を入れていく。最後に発酵しやすい環境に保つ木の灰を入れる。野沢さんが指導した通りのやり方だ。村人の模範となって働くバルデさん、野沢さんは確かな手応えを感じていた。He is a, he's a father of a Proagri, all member of Proagri. I'm doing that to help a country to develop and develop and help the community, the vulnerable people to be have a daily food security.一番のポイントはですね、やっぱり子供の将来をが少しでも見据えれるような、そういう活動に、持っていこうというふうに考えて、まず子供ですね、子供っていうのはやっぱり次世代のね、担い手ですから、次の世代のですね、このカンタパートが今育ってますから、それを育てながら一緒にですね、同じそのギニアとかギニビサーだけに限らず、世界の最貧国のが集中している西アフリカ全体をですね、なんとかデベロップしていきたいなと。80歳、できることは限られてきている。ただ熱い思いを持ち続け、ひた走る野沢さんの周りにはアフリカの人々の笑顔があふれていた。子供たちのために、野沢慎二というおじいさんは今日も西アフリカの地を歩き続ける。老体には応えますよ。